の炎で全てを飲み込め。かの者に力を。かの者の剣となれ。聖なる力よ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。ソニア、待つんだソニア。行っちゃったね。なんで帝国が。そうだぜ。別に不思議がることもなかろう。我々帝国と光の勢力が。確かにそれはそうだ。別に今すぐ手を組もう。でもよ、もう帝国に闇のものは。闇の者が帝国から陛下が常にお持ちに。調子が良かったみたい。エグベルトから和解についての話し合いを持ちかけられた一行は無事にテートへとたどり着くことができた。しかし
ルシリス様のご加護を。これでもっといろんなことができるぞ。
ただいま戻りました。戻ったか。来たか、エルヴィン。取り急ぎと思い、この者だけを。よく来たエルウィンよ。光栄です。ではエグベルト、会議の進行の方は任せ。何？さて、これは、陛下まだわからないのかな？貴様。光の末裔ど、おのれ。茶番はここまでだ。入れよ、我が、おのれ、坊主。悪いが、俺はこっちにつかせ、なんだと。俺には俺の、行くぞレオン！これは、エグベルトか。陛下。お亡くなりになられた。すまぬ。たかが虫けら一匹が死ん、